こんにちは、シマリンです。本日は2021年上半期買ってよかったものベスト3を発表していきたいと思います。それでは早速始めていきましょう。それではですね、まず第3位から発表していきましょう。第3位はこちらです。こちらのシュプリームとニューエラのコラボキャップとなっております。こちらですね、ニューエラの5950が元になっている形で、そこにシュプリームとのコラボとなっております。後ろにはですね、シュプリームが、創業されてからの年数といいますか、まあ一つずつ年が書いてありますね。はい、1994年に始まり去年の2020年まで書いてあります。こちらはですね、シュプリームのオンラインストアですぐ売り切れてしまったのですが、リストックといってですね、あの再入荷、在庫がもう一度復活する時に購入したものです。こちらのキャップはですね、私のメインチャンネルでの毎日やっているライブ配信でいつも被っているものとなっております。ライブ配信だけではなくてですね、他にも普通に普段使いだったりどこかに出かける時っていうのにも被っていけるような形です。私のですね、顔の形的にこうキュッと曲がってるベースボールキャップっていうよりも、こういうストレートな方がですね、似合うと言いますか、顔の形に合いますので、こっちを好んで被っております。それでは続いて第2位参りましょう。さて第2位の方はですね、こちらの私のデスクにやってまいりました。こちらですね、第2位はこちらのマイクセットですね。これ全て一式含めて第2位としたいと思います。こちらのマイクセットはですね、私のラジオチャンネルだったりライブ配信に使っております。マイクはですね、シュアの SM48 だったかな、にこちらの Amazon で買った安いマイクアームと、動画内でも出てきたこのケーブルをですね、音楽屋さんに買いに行きまして、でこちらもですね、ユーフォリアの UM2 というオーディオインターフェースを使用しております。ですので第2位はですね、こちらのマイク一式という感じでまとめさせていただきたいと思います。それでは堂々の第1位に参りましょう。第1位はこのままなんですよ。このまま行ってこっちに行って、この下にあるドッキングステーションと呼ばれるものですね。このモニターが邪魔して見えませんので、モニターを少し上げたいと思います。はい、これでよく見えるんじゃないでしょうか。こちらのドッキングステーションはですね、こんな感じの見た目になっているんですが、なんでこちら買ったかと言いますと、 MacBook Pro ですね、こっちの左側に2個しか USB-C ケーブルがないというお話を先日の動画でしたんですけれども、これのせいでですね、ここが2つしかないことによってですね、 USB のハードディスクだったり、先ほど見せたあのマイクセットの方をですね、毎回つなぎ直さないといけなかったんですね。モニターに映すためにもケーブルが必要ですので、それをいちいちですね付け替えているととても面倒でしたので、こちらのドッキングステーションを1つ買うことによって、もちろん電源も取れますし、マイクからもつなげる、ハードディスクからもつなげる、そしてモニターにもつなげるということで、このドッキングステーションの裏ですね、すごくたくさんケーブルがあるんですけども、まあこんな感じで、たくさんのケーブルを一つにまとめることができる、はい、ここに一つにまとまってると思うのですが、これを実現することができるということでですね、とても買ってよかったなと思いました。ということで第1位はアンカーのドッキングステーションでした。ということで今回は2021年上半期買ってよかったものベスト3を発表させていただきました。第3位がシュプリームとニューエラのコラボキャップ、そして第2位がマイクセット、そして第1位がアンカーのドッキングステーションとなっております。それぞれの商品について質問などありましたら、コメント欄にて受け付けておりますので、お気軽にコメント残してくださいね。それではこの動画が良ければ高評価とチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。シマリンでした。さようなら。